行くぞ。はい、お礼します。まあ、介護11名、養子縁3名、合計14名のご利用になります。今日も一日よろしくお願いします。スモール営業を、はい、昨日までしてまして、はい、じゃあフルのが、フルが今日から初めてで、今日から利用される方も何人もいるので、じゃあ行きます。はい、よろしくお願いします。年末以来ですよね。年末以来、はい、じゃあちょっと再開して一安心っていうところですか。そうですね、はい、顔も久々に見れて一安心よかった。みんなも久々に会えるし、楽しみにしとると思いますよ。じゃあ父さん、私でそうそう、風が強いのと足元が悪いので。おはようございます。ああ、そっか、足元気をつけています。じゃあ滑るのでしっかり降りて。娘さんが昨日までずっと追ってくれたし、で今日からもういないから寂しい。昨日の新幹線に帰って。寂しいね、寂しい。一日久しぶりですか。はい、長いことこの地震以来初めてやわ。初めてだ。だって水がね、電池がね。公園着きました。ちょっと急になっとるから気をつけて。ねえ、急だよね。おはようございます。おはよう。1日の日に、震災を受けて、まあ、七尾市は断水となりました。そしたらこう早くこの地域の皆さんのために透析ができるかというところ で、まあ、一番大事な水がですね、1月3日ですかね、自衛隊の最低15トンというところで、その後も全国のさまざまな、水道局の方から、水を供給していただきまして、これまで、透析を続けることができたということは本当に感謝しております。断水の方も約1ヶ月半ぐらい続きましたけれども、昨日から、21日から、水での通常の透析に戻ることができたという流れになります。その間49日間になりますかね。で、1366トンの水を供給していただいたということで、本当に感謝しても感謝しきれないぐらい本当にありがたかったかなというふうに思っております。この場を借りて本当にありがとうございました。